番上辺なパチスロライター藤田絵菜のそこのけそこのけにわかが通る。そこのけそこのけにわかが通る。おはようございます。今一番上辺なパチスロライター、本業はシンガーソングライターです、藤田絵菜です。本日もよろしくお願いいたします。この番組ももう今回で10回目でございます。今日の頼もしい先生を紹介したいと思います。檜山っちさんです。はい、どうも。おはようございます。おはようございます。白衣が熱いマジで熱い。そうです、あの過去一似合ってない。いやもうほんともう熱い熱いしかないんですけど、ね、本当、はい、なんですかこれ。今だけの辛抱なので、はい、うん、今日は、私が来たということは、ご存知かどうか分かりませんけれども、私一応ですね、業界一の目押しのスペシャリストです。存じております。ありがとうございます。でも先ほど4位って聞いたんですけれども。あ、4位ね。はい、あの1位がうちの兄貴の檜山司っていうのがいて2位がうちの父親の檜山郡司郡司そう、はい、3位はなんとうちの母親なんですけど、ちょっとプライベートの兼ね合いで名前は出せないんですけれどもお母さん目押しすごいんですか。いや、お母さんほら何人かいるからちょっとね、まあ、何位とか作るとちょっとあとね、ほら、なるほど、あら、生みの親が見たりとか育ての親が見たりとか、まあ、ちょっとごっちゃになってちょっといろいろね、そうそうそう、檜山家が問題になったら大変なんであんまり言えないんですけど、なるほど。3位はうちの母親で、4位は僕だというね。あ、そうなんです。じゃあ、はい、業界では1位。業界では1位ですね。そうです。檜山家では4位。そうですね、まあ宇宙ランキングでも4位世界ランキングでも4位、うん、なるほど。すごく頼もしいんですけれども、はい、今日は私ほぼほぼ打ったことないリスカップという機種を、はい、機種をもう決めたんですけれども、この機種の選びどころとかってあるんですか。ディスカップですか。はい、まあ一応なんかまあこのね、まあお仕事を受けた時に、はい、まあぜひなんかそのディスクアップを打ってみたいっていうのを聞いたんで、はい、ああじゃあまあ僕ちょうどいいっすねみたいな形で受けたんですけれども気になるな胸元が気になる気になってもう横向いたらなんかもういや慣れてるでしょ。もうなんか大変そういうの見慣れてるかなって思って色黒だし、あの釘とかスパッて間に釘スパッてやりたいちょっと話がね飛んでしまうんですけどごめんなさい。ひわいっちさんでしたっけ。そう、ひわいっちさんですはい、うまいなライブ上でもねよくねでもトークはするからトークはお手のもんじゃないですか。いやいやいや、でも今日はバシバシしごいてほしいので。しごくいやいやいや教えを賜りたい。あ、はい、俺なんか変なこと言いました。いや言って何なんですか今のは。恥ずかしいです。言ってない、俺何も言ってない。仕事してほしい。うん、仕事ちょっと待って私が間違えてます私が違う汗の量が半端ない、はい、今日はひわいっちさんに仕事してもらいます。はいよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。ディスカップ打ちます。お金入れますお金入れます。やべ、千円札ばっかりだ。え、これ逆押しとかでしたっけ。いや、もう基本は左からなんだけれども、はい、一応気をつけないといけないのが左リールのチェリーと、おー、あとはスイカはね、真ん中のリールに狙ってもらうって感じになる。左側はバーを狙えばいいんですか。うん、バーでも赤棚でも、はい、まあでもバーの方がいいかな、とりあえず。はい、真ん中適当。左をバー狙って右を押して、あ、挟み打ち、うん、で、ね、はい、なんか演出があった時にスイカを真ん中に狙うっていう感じ。はい、だからそれ以外はスイカは狙わせて大丈夫。はい、まあまあとりあえず打ってみてそこから説明するわ。はい、じゃあ
開始します。あ、でこの時に、まあ、これはなんか演出が起こってるっていう感じなんで、はい、右を適当に押してもらって、あ、スイカですね、スイカが、見える？見えない、じゃあ赤7を押してください。赤7、うん、ただから赤7上にスイカがいるから、で、まあ、これでスイカはフォローできる。これ単体で見えるんですか？見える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 。もう全部見える全見え全見えマジか。あのね、ちなみに真ん中の青7は見える？あ、見えます。そのビタ押しポイントになるんだけれども、はい、青7をね、これ枠下なのね、はい、一応ちょっと今一回押してみて、真ん中青7を枠下に。あー、ちょっと遅いぐらいかな。ちょっと遅い。まあ、あのビッグガンだったらそこでビタ押しをしなければいけないので。そうだ、そういう台です。うん、だからこれ何も演出がないときは基本そのあってチェリーで、あとはまあスイカが揃うことがないので、まあまあ通常時からこの青を押してもらう方がきっと、あー、練習になる。あ、そう、それだと結局ここに止まってるってことは、うん、枠下よりも早く押してしまってるってことだから、うん、うん、まあ、最初に演出何もないときは、じゃあ真ん中に青を押してみようか。あの青を枠下で。あ、惜しい。でもね、惜しい、めっちゃ惜しいよ。はい。あ、いけた。あ、うん、そんな感じ。はい。それで、まあ、そのビッグ中でその横分かなとき、お、いいじゃんいいじゃん。やっぱね、音楽やってる人は大体ね、リズム感があるから大体ね、あのドラムのね、ずっと8ビート叩いてるようなもんだから、目牛って。そうそう。いや、もう必死ですよ。あ、あ、いや、大丈夫大丈夫。あ、いいんじゃない？いけそうかもよ。意外と、確かになんか、いざやるってなった時に、イップス発揮しちゃいそうです。そうそうそう、これが今ノンプレッシャーだからできるんだけど、大体みんなやっぱプレッシャーかかってくるとできなくなる人のことが多い。じゃあもう最初の声援はこれで大体あの感覚はつかんだと思うから、次からはまあ左から。あ、はい、左バー狙い。パチンコはあんまり打たないんだ。そうですね、あそこのなんかちゃんと入れるのが難しい。入れる？心を通すのが難しい。ああ、お、え、当たった当たった。あ、当たり？お、スイカ揃わなかったのに。これもはい、あ、大丈夫です。はい、じゃあとりあえずこれ1枚掛けにできるんで、ベッドを1回押してください。で、まあバンしてもらって、はい、何狙うとか出てくるんですか？まあ一番ね、オーソドックスなのは右にバーを中段に狙ってもらって、はい、ただまあリプレイだね。左もあの、うん、左なんか押してもらって、うん、あ、負け。あ、これは赤です。そう、赤、赤、バーです。赤、赤、バー、はい、あ、うまい。で、これ1回だけ技術介入があるので、はい、真ん中に赤を押してください。真ん中に赤、右を適当。適当で、バーを上段に押してください。あ、あ、OK、 あ、いけたの。うん、これで枚数調整という、まあ、いわゆるね、そのここで1回14枚になるんですよ、このスイカを取ると。で、これを取ると、まあ、その最大獲得枚数が取れる。終わった。あ、それはスイカですね。スイカが外れればリーチ目になるので。取りこぼしたな。何やってんだよ、本当。さあせん。やっちゃった。次こぼしたらビンタだからな。ビタ？ビタ？ビンタ？ビタだけにビンタだ。
今の遅れっていうのはスタート音が一瞬なんだろう、普通だったらレバー叩いて回り出すときにあのカチャって音鳴るでしょ、それが一瞬だけ遅れてカチャっていう時が花火とかでもあったと思うんだけど、スタート音が一瞬遅れることがある。まだまだ甘ちゃったな当たり前じゃないですかそんなこと気にして打ったことないもん。遅れぐらい覚えとけよおい、すごいずるい。本日はヒヤマッチの動画をご覧いただきありがとうございます乗っ取られた私の目押しを見せるために今回やってきました、はい。今回のゲストは、はい、藤田えなちゃんです。お願いしますいいわ、やべえ、探れたい、儲かっちゃったいやでも連チャンすればこのくらい出るから、あっという間に。これは結構チャンス、だいたいこの音鳴った時の4回に1回ぐらいは当たる。いい、まあどうしようかな、まあ左にバーでもいいや、バー押そう、とりあえず。で右にバー押してみよう。でもバー当たったな。いい、何狙うんですか。いや、じゃあ一回外してみよう、赤7押してみて。赤7、はい、当たりました。よかった。まあでもレギュラーかもしれないから、はい、じゃあちょっとコイン若干無駄になるかもしれないけど、はい、スーパー早押しに挑戦してみる。はい、やりたい。まあとりあえずじゃあバーで早く押してもなんか嫌じゃん、はい、じゃあとりあえずさっきと同じでバー先に狙ってみようか、1枚かけて。はい、もう揃ってしまったらしゃあない。はい、バーでいいんですか。右にバー押して、はい、で赤7押してみて、左に。はい、あ、バケ、バーちょっと、一回外してみていいですか。あ、いいよいいよ、外していいよ。バケじゃない、絶対バケじゃない。ほうほう、で、早く押して。はい、バケを早く押したいバケ確定ですか。あの、うん、あれテンパったら右にバーして左に赤7押してテンパしてしまうと残念ながら。マジか、はい、じゃあバケ早押しします。あのね、はい、じゃあ左のね赤7から、はい、このトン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 、うん、赤赤バーってことですよね、うん、そうそうそう、赤、あの左の赤だけ見てていい。で速さ的には、はい、トントントン、うんうん、赤赤バー、うん、でソロ、はい、あ、なんか1分経過、何ひよってんだよ、せっかくここまでよかった、そこまでやってやったのよ。ちょっと待ってください、初めてなんですよ。え、ビッグボーナス、いや、これはバケでもなる。えじゃあこれでもう一回ちょっと待ってね、はい、ビッグなんじゃないんですか言うて、こうやって押せる？ちなみに、あ、それ止まっちゃうから、こうやって一瞬で押せる？トゥルッと、あのね、赤あるじゃん、はい、赤から、あの例えば赤をね、こうやって見て、はい、赤が来た瞬間にこうやって押せば、そろう、はい、左のタイミングだけ取るから、ちなみに師匠やってもらっていいですか。あ、これ、はい、いいよ。え、できるのかな。これはできるよ。うわー、すげー
こういう感じ。すげえ。まあこれはちょっと上級すぎるけど、うん、うわーこれ見れただけでもまあまあこれで少し持ちコインができたから、はい、うーすげえ。でこれも真ん中赤からね、さっきの手順忘れずに赤、右敵と、でバー上段 OK。 はい、何ちょっと練習してんのあ、真ん中スイカ狙ってね。お、当たった、当たり当たり当たりって書いてんじゃん、ほら。わかんないわかんないっす。え、書いてんじゃん。どこに、どこ見てんの、ちゃんと見ろや、書いてんじゃん。当たりって書いてるよ。ひらがなでですか。でも書いてるよ。え、見えないの。いや、ほんとね、そういうとこからちゃんとしてもらっていいかな。カタカナですか、どこに書いてます。いや、書いてねえよ。なんだなんだ。うわー、できるようになりたいな。じゃあさ、ちょっと損しちゃうけど、はい、揃えないどこ、はい、揃えないでちょっと何の7かっていうのを見よう、まず何の7か。あ、赤7か。あ、チャンス、あのね、左から、はいはい、バンバンバン、うん、バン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 、うん、バンバンバン出んのかな。行きます。まあしょうがない。あ、ね、これやってみる。はい、これ、はい、真ん中から真ん中右左もう全部押すぐらいな感じ、一気に。おい、やった、できたできたできた。あ、嬉しい、超嬉しいだろ。めっちゃ嬉しい、ビッグボーナス当たった以上に嬉しい。いやいやいや、回ってるから師匠、ほら嬉しい、ちょっと震えるだろ、震える、うん、めっちゃ気持ちいい。さあ、でもこっからが本番だから、はい、一回ミスるごとにもう往復ビンタの血の嵐だから。一回ミスった往復、往復ビンタの血の嵐、血の嵐で、なったらさっきと同じように青7を枠下に押す作業があります、はいはい、で、ならんかったらさっきの化けの時みたいに枚数調整を1回やらないといけないので、はい、それはちょっとならんかったら教える、はい、一発目でなるかもしれんから、はい、だいたい3分の13回に1回なるから、はい、行きます。はいよ、はい、いきなりビタですよね、ビタ。オッケー、でも今惜しい、今本当の青7がぴったり今止まったから、ほんのちょっと早かっただけ。あで、ただ失敗した時は、はい、赤か黒か青、これのどれかが成立してて、はい、押した時に正解してればゲーム数もらえる、あ、外れっていうことね。なるほど。まあ、例えばこうやって鳴ったときに、一応まあここで真ん中で押すとジュワーってなるんですけど、成功したらで、これ左とかからも押すことは可能なんですよ。あ、 でも無理かな、難しいかな、これだと。今これは成功してるっていうやつなんですけど、まあ、成功したら赤7が上段止まる。え、なんでなんでっていう、左から押すっていうポイントと右から押してもっていうポイントがあるんですよ。え、それなんか裏技的な感じみたいな感じだね。枠下に青、あったらこのバーが下段まで落ちてくるんですよ。これで成功、で乗るっていう感じ。わあ、すごい、ちょっと早いな。ちょっと待って、じゃあ、はい、一回落ち着こう、はい、今どの視線で打ってる、今この打ってる時ってその視線、はい、じゃあちょっと頭触るね、ちょっ
前に出して、そのまま前に出して、ちょっと顎を引く感じ、はい、でこれで押してみて、枠下に合うなら枠下OK。 え、そう、のぞき込む方が多分、今の押し方だと若干やっぱり早めに押してしまってるってことは、その見えてる視点の位置を変えてあげることが大事。すごい、はい、でこれ、あ、もう一回右に青なら、はい、で真ん中適当で、バーオッケー、よし、で、あとはなった時はビタ押し、はい、で3回してオッケー、オッケーオッケーオッケー、あー惜しい、今のはぴったりやった、オッケー、はい、ラスト、あー今めっちゃ 惜しかった、今ね押せてたぐらいな感じ、でも今ね、まあ3分の1ぐらいか、成功が、うん、ダメか、すぎろ、あ、すごいすぎろ、あー、ダメだ、ダメでした、ダンスタイムならず、これは技術介入とかなんかするとかはないですか、ただナビに従えばいいです、ここが白く光った時に青を押した NG やから、まあとりあえず何もない時は黒を押す癖をつけておいた方がいい、なるほど、で、まあ押し順で決めた時はしっかり押し順通り、はい、あ、白く光った、あ、この時が青を押した NG だから、青以外赤か黒を、あ、テンパっちゃった、あ、うん、それで OK、 なんも、うん、ブラウン、うん、よかった、でもで、また1から霧のいいところでお昼休憩とのことです、な、昼なんか行かせねえよ、おごってくれるって言ったじゃないですか、そこら、その持ち込んで開けたら飯おごったらば、鬼、鬼、お、これは篠だ、なりましたよね、なった、うん、何狙ってられる、あ、じゃあ赤7行こう、赤7、うん、はい、はい、真ん中も赤7行こう、じゃあ、はい、おっ、バー行こう、バー、バー、バー、ほら、何揃ったろ、おい、まあでも当たった、はい、飯送ったるわ、じゃあ、やったー、ご飯行ってきます、うん、じゃあこれ、はい、消化して、あ、そっか、真ん中うん、で右適当で、バー、これバー失敗したら怒らないからな、あぶねーよし、よいしょ、
って左に赤なら上段、うん、やった。これで、ビッグですね。あー嬉しい。真ん中できっと、ま、じゃあどうしようかな。とりあえずまたドロドロンってやりたいでしょ。はい、じゃあこの辺でいいかな。早めに押すんです。そうだね、早めの方がいい。あーやっとだよ。よかったよかったよかった。うん、で真ん中適当で左にバー OK。 あとは真ん中に見倒しポイント。あそうだ、あ練習練習。うあ惜しい。オッケー、よしよしよし、はい、じゃあさっきよりは良くなったよ。あお、いや、よかったね。ダンスタイム入りました。ダンスタイム、あ嬉しい。これは普通にあ、多分音鳴ってたと思うから、うん、バーだ、左のバーだけしっかり狙っておけば。はい、バー黒、左黒、あ、あとで、もうあと適当で大丈夫。はい、あー、あとは残りの34ゲームです。当たった当たった当たった。 おやった、赤7だ赤7だ。あーこれいけるかな、真ん中からまたドロロンドロロン、はい、あっ、あーオッケーオッケーオッケー。あーでも惜しかった。今できてたできてたできてた、やったー。149回目で当たりました。はい、一発目から、はい、勝負勝負。どこ押してんだよ、枠上じゃねえかよ、ほんと。あれ、枠上狙うんじゃなかった。違うよ、ほんと、枠下だろうが、ほんと。ほんと、次枠上止めたら1枚逃すからな、ほんと。はい、見倒し。あー、だいぶ早くなってほんとね。何した。あ、でもまあ当たったからまあいいけどよ。あ、青落ち着こう一回。はい、で、バーじゃあ待って、1回目、まあ、1回ちょっと深呼吸しよう。1回深呼吸で、リールから目を離そう。ちょっと目が疲れてるのもあると思う、はい、あれ早い。ペース崩さず打ってみよう。はい、あ、でも今の勢いはめっちゃいい。はい、なんでダメです。ごめんなさい。どうだろうな、当たった。やった。いやいやいや。やった。さあ、何の当たりかだよ。はい。でも青
光ってるから青だな。じゃあもう一発目から青狙ってみようが。はい。早く押したい。じゃあ左からトントントン、トントントン、パンパン。赤じゃねえかよ。何してんだよ。赤じゃねえかしかも。おいーよいよし嬉しい、うん、おーようできた。はい、あー落とし込む。惜しい。あ、でも当たった。はい、あ、まずは OK。 はい、おー、でも2連続あったと思う。はい、今遅かった。でもやっぱあとはね、回数をやっぱこなしていくのが大事かな。はい、あ、いっぱいになった、嬉しい。あとはビタ押し決めて、はい、ゲーム数乗っけて、はい、プラスに持ってくぞ。はい、目はさ、この画面と結構もうちょっと離したらよく見えるディールって。青なならとかどう？見えやすい？どうなんだろう、見えてはいますね。手伸ばし気味ぐらいまでいったらどうかな。肘も、あ、出た。お、肘伸ばしたぐらいの方がいいかもな。おい、お、はい、お、当たった。当たった。そう、あのね、これ今チェリーで当たったんやけど、はい、これでバケだったら、一応こう設定だとチェリーと同時で当たるバケが確率が高い。あ、何狙おう？赤赤バー。赤赤バーから行こうか。はい。バー、赤バーバー。やったー！ビッグ来ます。あー、惜しい。まあまあ、でもすごい。いや、気持ちいいな。やった、ビッグボーナス166回。まず、あー、もう、あ、肘伸ばしだ。こう肘伸ばして、はい、おい、枠上じゃねえかよ。青適当。まあ、ああ遅いな。早い、それは成功しとる。はい、早い。マジ？すごい、もう成功をちょっと覚えさせるしかないな。あー、すごい。もうこうやってちょっとやるしかないかもしれない、すごい。ピンパオリって、もう一回もう一回。あ、ごめん、今失敗した。私が手引っ込んじゃったかも。あー、すごい。めっちゃ笑ってるな。あ、ごめん。あ、でもまあ、当てた。あー、すごい。でもやっぱこうやってちょっと成功をイメージ覚えさす感じの方がいいかもしれんな。なるほど、二人羽織打法。下がれ。あ、でこれが、自分で見れるようになってきたら成功のポイントがちょっと分かってくるかもしれないから、まあちょっと頑張ってみよう。はい、あー、すごい。
あれ、あ、でも リスクアップって言われてる。いやいや、まあ甘いからやっぱ基本的に、まあ要はなんて言うのかな、2万円使っても2万円以上ちょ2万円ちょっと出てしまうっていうのが、しないディスクアップだから、ビタ押しがね、うまければ。なるほど。だからもう店はディスクアップじゃない、ディスクアップだから本当に。まああとはもうなんだろう、あとはビタ押しの腕をね、はい、磨いてもらわないとダメだから、はい、それはあのね、リストアップだ。もうバストアップは終わってるだろうから。バストアップは、はい、お、スイカ外れたら当たるじゃん。はい、お当たったよ。レギュラー赤お、これで、赤ならか青ならだと思うんだけど、はい、まあ頑張ろう。はい、赤やな。はい、赤ちょっと、うん、この辺からブルンといってみる。はい、よっしゃー、やったー、うれしい。おさあ、あとはビタ押しガッチリ決めよう。そうでした、ガッチリ決めよう。はい、ガッチリ。はまりそう。あ、うまくいかんな。それ超えろ、よし当たった、ダンスタイム、うん、あーよかった、やったー、当たった当たった、あーありがとう。あ、これ気をつけてね。はい、まあ リーゼントだから若干ゲーム数が多いわ。実戦終了です。ババババ、エンディング。なんでパパパン、あれですよ、パパパンですよ。あ、早押し、ね、今日習得した、あれ良かったね。
楽しかったと。シュッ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 も良かったよ。はい、めっちゃ良かった。楽しかった、うん、リスクアップを打ちまして、うん、早速収支を発表したいと思います。はい、846投資の回収が1000忘れたかい1061枚です。1061枚、引いてください。自分で計算しろ。なんで俺が計算、おかしいだろ。846は引き算フラッシュ暗算ですよ。154 と、残りが61だっけ。はい、154と61だから215。215。おー、うん、正解。はい、すごい。なんで俺が計算する。215回収です。一応俺あのね、パチスロ業界では、はい、あのパチスロライターの中での一番バカキャラで売ってるんで、あのこういう計算とかできちゃいけないの。そうあいつは目押ししかできないっていうキャラでやってるの で、ね、ちょっといろいろ困るんで、仕事的に引き算させない方がよかった。そうえってなって、本当ガチで答えないといけないっぽくて。あ、バカキャラなんです。そうなんかもう、うん、途中セクシー男優さんに見えてました。あ、セクシー、うん、まあ、チョコボール檜山ね。うん、チョコボール檜山とも言われたればこの3日前に日焼けしたばっかりだけどな。しかも2日前に髪切ったし。まあどっちにしてもあんまりチャラチャラしてんだけどね。そう、ぽい感じはしましたが、はい、すごいあの二人羽織目押しとか面白かったり。ああ、もうちょっとね、いても立ってもいらんくなってね。ごめんなさい。いや、まあなんとも言えないんですけど、まあね、でも覚えたいという気持ちはすごく伝わったんでね、はい、まあ、やれる。悔しかった、うん、まあでも一生懸命やってたので、はい、まあこれから伸びしろは十分あるかなと思いますし、非常にまあ前向きなスタイルとかも好感持てましたね。おお、ってことは、今日の評価は期待できそうだ。うん、はい、ですね。まあ、はい、ほら早押しのやつとかも、はい、まあ、積極的にね、はい、自分からあ、ちょっとやってみたいって言って、うん、まあできてすごくね、はい、やったみたいなのもありましたし、楽しかった。うん、めちゃめちゃやっぱ初対面でしたけども、はい、まあいい評価の方はつけさせていただきました。嬉しい。もう発表の方がいいですか。はい、発表の方はしていただきたいと思います。0.5 です。なんでですか。ちょっと待ってください、見たことない。何が。これいやでもこれなんですか。いやいや、あのね、原型とどめてない。見たことないって言うけど、スタッフ側はちゃんと用意してたよ。これはですね、あえてちょっとヒール役買わせていただきます。はい、なんでかというとですね、やはりまあディスクアップを今打つレベルとしては星3つで考えると、うん、0.5 刻みでいくと6段階、はい、まあ、6段階の中で、まあ、僕が3だとしますと、はい、3だとした場合にやっぱりまだ1には満たんかなと。満たない。はい、やっぱり成功率が 3、はい、まあ、3分の1よりも切っていたということもあるので、うん、はい、まあ、やっぱ3分の1ぐらいでビタ押しが成功していればやはり星が1つ、うん、の半分だったらまあ 1.5、はい、でプラス何ていうんですかね、ボインポイントみたいなのがあれば星2とかになるんですけれども、あー、うん、じゃあ、まあ、残念ながら、まあ、今日はこれからどんどん、はい、星は減ることはないです。だからこのビタの筋肉でディスクアップでバストアップ。さっき言ってたやつじゃないかよ。ここでディスクアップでバストアップ、そう、新しいエクササイズを。エクササイズをね、ドンって。これまあいろんな目押し苦手な人にも、はい、いろんな形で言えることなんですが、はい、一周のタイミング、まあ、一周の速さっていうのは変わりません、はい、回り出したらレバーを叩いて回り出してから一周で回ってくるタイミング、あ、まあ、一周の速度は変わらないので、はい、そのタイミングを覚える、タイミングを体に植え付けるっていうのが大事なんですよ、目押しっていうのはね、はい、ただそのタイミングでいかにそのものに対して、まあ、0.4 秒だったら 0.4 秒きっかりで押せるかどうか、これだけなんですよ、はい、これができるかどうかがビタ押しなので、はい、音楽やられてましたよね、ピアノやってるって言ってましたね。確かやってたはずですね。カチッカチッカチッってやつ持ってますよね、多分メトロノームですかね。そうそれをですね、じゃあ、はい、課題です。私、まあ、次また目押しとか、はい、それ系には伺わせていただきますが、はい、課題を出します。はい、その一周の速さのメトロノーム、はい、一周の速さにしていただいて、はい、それで
寝てください。それを聞きながら、そうオリビアを聞きながらのようにメトロロームを聞きながら、あお気に入りのカチカチになる一人聞いているの、うん、出会った頃はこんな日が来ると思わなかった。そうなるほど。メイキン3DS ビタービタービターの方、ベターじゃない、ビターじゃん、ビターの方で、なるほど、はい、それじゃあやっ、あの毎日じゃなくていいです。あ、はい、毎日じゃなくていいですけれども、できればまあ何日か、まあ1日とりあえずやってみてくださいね。苦じゃなかったらもう一回やってくださいっていうような形で、はい、ちょっと気づいた時にやってもらって、はい、そのポイントっていうかスピード、うん、スピードに慣れていただくっていうのをやれば正確な目押しがどんどん備わってくるんじゃないのかなと。目押しができるようになったら結局お金に直結するし、そうそうそう、お金は生活に直結するから、そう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 、これはもう試練でも何でもなく生活のためだと思ってメトロノームを聞きながらをやります。そう、そうですね、それ やってくれると、はい、ディスクアップの勝率も上がる。じゃあまた次成長記録としてディスクアップリベンジ、はい、そうですね、リベンジマッチを、はい、だからもうファンの方には申し訳ないです、うん、今回は 0.5 ということで、はい、本当は0が良かったです。なんでですか。嘘だよ。、はい、もうちょっとつけてあげたかったんですけれども、はい、頑張ってくださいということでした。頑張ります。本当に今日はありがとうございました。はい、こちらこそありがとうございました。動画をご覧の皆さんもありがとうございました。せーの、ドロン、せーの、ドロン。